疲れた時の森林浴は火の流れがとても整います。森林のエネルギーを存分に浴びられるよう、木々と気持ちを通わせながら紅葉を満喫してみるのはいかがでしょうか。満喫した後、体が楽になったら木々に感謝の気持ちを伝えてみましょう。自然のエネルギーを感じるためのコツを詳しく知りたい方はコメント欄または DM まで。ヒーリングの力をあなたへ。